今見えてる白い丸を平行法で見てください。大きく見えるときは近くを意識して、小さく見えるときは遠くを意識してみてください。遠くを意識してみてください。近くを意識してみてください。さらに、遠くを意識してみてください。近くを意識してみてください。さらに、遠くを意識してみてください。慣れてないと目の奥がずしん、遠くなる感じありますよね。これは、普段の生活では、なかなか使わない筋肉を使ってるからです。でも、毎日このトレーニングをすることで、疲れにくくなり、さらに、視力回復の可能性が期待できます。このチャンネルでは、このような視力回復が期待できる動画を多数取り揃えています。気になった方は、ぜひ、チャンネル内の動画を視聴してみてください。あなたも、視力回復に挑戦してみませんか？